西岡一世の頭の中へようこそ。パーソナリティの西岡です。今回はですね、東大受験するやつ全員バカですという話をしたいなというふうに思います。お前、今まで言ってることと全然違うやないかいというふうに思った人もいると思うんですけど、まあまあまあ聞いてください。まあ聞いてくださいよ。東大受験するやつ全員バカっつうのはですね、僕がね、東大受験で1回目終わった時にね、痛烈に思ったことなんですよ。マジでこれはバカだなっていうふうに思ったっていう話なんですね。これね、僕はその時の経験っていうのをですね、小説にも書いててです。僕だから、受験のことの小説を書いてくださいっていう風に言われた時に、一行目なんて書き始めようかなって思ったら、東大する、受験するやつは全員バカだと思うっていう書き始めにしたんですよ。それぐらい、痛烈に、東大受験するやつ全員バカだと思ったんですよ。で、なんでと。だってね、頭いいから東大受験するんじゃないのという風に思うかもしれないんですけど、皆さんね、これね、よく考えてほしいんですよ。まず、そもそもです。一般受験っていうのがあって、まあ選抜入試ですね。推薦入試、AO 入試みたいなそういうのとかありますけれど、推薦とか AO とかっていうのの方が賢い選択なんですよ。だって、ね、今やちょうどですね、文科省とかが出してるデータでいくんだとすると、約半数の人っていうのが、推薦選抜入試っていうのを受けてるんですよね。で、そっちで、早稲田とか慶応とかそういったところっていうのに合格っていうのをもぎ取っていると。選抜入試ってどういう風になってるかっていうと、大学側とのマッチングの入試なんですよ。だから大学側が求めてる人材の像っていうのに自分を適合させたりとか、自分が適合してるんだったら合格できるっていうような入試なんですね。だから例えば自分は将来こういうことがやりたいっていう思いがあって、それを大学側にプレゼンしたら、それでいいねって言って、それで受けることができる、そして合格することができるっていう風になってるんですね。っていうことだと何が起こるかっていうと、大学入ってからすごく勉強が楽しかったりとか、自分が本当にやりたいと思ってたことができるっていうことが起こる。だから選抜入試とかを通ってきた人の方が大学に入ってからすごい伸びるっていう話っていうのはやっぱよく聞く。だからこれからの時代そっちの方が主流になってくるっていうのも非常によく理解できる話だなって思う。2026年になったら早稲田大学は一般入試と選抜入試の割合、選抜入試6割にするっつってんすよ。6割っすよ。一般入試の方が少なくするっつってんすよ。それぐらい実は早稲田とかっていうのも選抜入試の方に持ってこうっていう風な流れっていうのを作っていたりする。だから正直な話、今の時代一般入試流行んないんすよ。そういう時代になってきてる。僕最近これ選抜入試の教科書っていう本のですね、まあライティングをね担当させていただいたんですけれど、これね、クラウド選抜っていうね塾がやっているね、ところなんですけど、これでやっぱ話聞いててすごい思ったのが、全然高校時代とか勉強とかっていうのに対してそんなに力を入れてきてない。だけど、やっぱり学校のね、テストとかっていうのではいい点を取って、で、その上で課外活動とか頑張ったりとかして、っていう風なことしてたら、全然マーチとか、早慶とか、カンカン同率とか、そこら辺のところの合格っていうのがもぎ取れると。そうやって合格してる人たちって結構いるんですね。そういう選択をする人たちに対して多くの人たちが、そんなのはなんかこう邪道だと、ね、一般入試で行く方が正しいんだみたいなことっていうのを言う人って結構いるんですよ。ヤフーコメントとかでね、やっぱ出てくるんですよ、そういうの。なんだけど、もう今の時代そっちの方がもう主流になってくるんだから、そっちのそういうこと言ってる人の方が時代遅れなんですよ。で、東大入試とかも含めて一般入試するやつっていうのは全員バカなんですよ、やっぱり。だってすごい一生懸命勉強しなきゃなんないわけじゃないですか、やっぱり。僕もね、自分3回経験してますから、やっぱわかりますよ、超大変ですよあれ。で、しかもね、東大入試っていうのはですね、他と比べて全然違うんですよ。やっぱり理系とか文系とかで考えたとしてもですよ、例えば理系でもですね、すごく科学の知識、物理の知識、やっぱすごい必要になってくるわけです。二次試験でもそういうのがすごい必要になってくる。数3の勉強しなきゃなんない。数3ってさ、やっぱ思うけどさ、あれむずいよ。だってさ、高校1年生の時、高校2年生の時っていうので、まあ数 1A 数 2B 積み上げて高校3年生で数3やるってなってもさ、1年じゃ終わんないかったりするしさ、だいたいじゃあ数3終わるのいつだって話ですよ。学校によってはね、高校数3が終わるのっていうのがね、高校3年生の11月とかそんなもんなわけですよ。っていうのとところから勉強する、無理に決まってんじゃん。それなのにもかかわらずですね、ちゃんと勉強すると。
じゃあ通算使って東大受かってるような人たちどういう風にやってるかって言ったら、高校2年生の間までにはもう通算終わらせてるんですよ。通算高校2年生までの間で終わらせるって相当難しいからね。一年生、高一の時に、数 1A、数 2B 終わらせてみたいなことをやるわけだけど、そんなもんどんだけ時間があっても足んねえよって感じなんですよ。それぐらいやっぱ大変なわけよ。で、文系に至っては、もっと大変なことある。何かって言ったら、他の大学だったら、一橋大学ですらそれいらないにもかかわらず、ワンランク下げた大学だったら絶対そんなことないにもかかわらず、東大入試っつうのは、文系で社会2科目必要なんだ。日本史と世界史の勉強両方やんなきゃなんないとかいう話になるわけですよ。わかる？日本史と世界史の勉強二次試験まで全部使うって相当難しいぞ。どんだけ覚えることあるんだよっていう。っていう風になるわけだから、東大入試受けるやつっつうのは、もうそういう選択をするわけですよ。自ら進んで苦行に立ち向かっていくわけですよ。いや、バカでしょ。いや、バカだよ。やっぱ。それで、しかもそこまで頑張ったとして、受かるか落ちるかわからないんだよ。もうワンランク下げたら受かるかもしれないにもかかわらず挑戦しなきゃなんないと。まあそりゃね、海外大学目指してて滑り止めで東大っていうやつは違うよ。そういうやつもいるよ。でそういうやつっていうのは東大入試受けるっていうのはまあそうだよねって感じなんだけどさ、でもね、ほとんどはそうじゃないわけよ。受かるかな落ちるかなっていう風にして挑むわけよ。試験会場行ってみ、いやほんと緊張するよ。で日本で一番頭いいやつら相手にして、でこんな傷だらけになりながらこんな風に戦って、で出てくる問題も超難しくて、いやもうバカですよあんなもん。なんで俺こんなことやってんだろうかっていう風に思ったし、東大受験した人たちに聞いてみんな言ってんのがマジで辛いってなるんだよ。よくもまあそんな進んでさ、そんな苦行に足を踏み入れるよね。ド M ですよみんなって思ったんだ本当に。てかまあみんなだってそう思うでしょ。でその俺がでもそれでもやっぱ二浪して東大受かってみてどう思ってるかっていうと、これは間違ってないと思う。俺のあの時感じた、いや東大入試受けるやつ全員バカじゃねえって思ったのは間違ってなかったなってやっぱ今でも思う。でもね、間違ってないんだけど、でも言えることっていうのがあって、何かっていうと、やっぱその苦しさの中に、その苦しさを経験しないと得られないものってね、やっぱなんかあるんだよね。やっぱり一般入試で超苦しい受験をして頑張って勉強してっていう、そういうまあ選択肢としては本当にちょっと辛い方の道を進むっていうことをした時に、やっぱり得られるものってなんかあるんだよね。去年僕は小倉優子さんっていう人の受験をサポートしました。一般入試で、大学受験をするという企画ですね。シングルマザー、子供3人いて、朝4時に起きて、勉強する、それをですねひたすらバックアップして1年で受験に合格するという道を切り開くっていう企画を応援してました。でネットとかでもやっぱ言われたし、僕自身もそう思わなかった時がないっていうことでいくと、例えば社会人入試とかさ、もっと全然違う道あったんじゃないのみたいな。なんで一般入試にこだわったのと、なんで一般入試っていうすごい苦しい道を進んだのっていう風なことってやっぱ言われるんですよ。言われるし言われたし、僕自身思ったこともあるんだけど、でもね、やっぱね、その苦しい道を突き進まないと得られないものってあるんじゃないかなってすごい思ったんですよね。やっぱ戦ってる小倉さんを見てて、そういうことをすごい思った。それが一体何なのかっていうのは、わかんない。正直わかんない。なんかその、忍耐力だったりするんだろうと思うし、非認知能力と言われるようなものだったりするんだろうなっていうふうにも思う。だけどやっぱりそういう苦しい道を突き進んでいる人だからこそ得られた何かっていうのが明確にあるんだ。やっぱり東大生で集まって一般入試の話してると、なんかやっぱり戦友というか仲間だなこいつっていう感覚あるんだよね。それは東大生だけじゃなくて、早稲田でも慶応でも、何でも、一般入試受けた奴らと話してると、なんか得られる感覚あるんだよね。俺は、本当に、選抜入試、推薦入試っていうのの方が頭いい選択だと本気で思うし、そういう道突き進んだ方がいいっていう人も絶対いると思うんだけど、ただ、一般入試進んでる人たち、一般入試で頑張ってる人たちっていうのを、笑いたくもない。そういう時代が来るのかもしれないけど、
これからの時代もしかしたら一般入試の方が少数派になってくるのかもしんないんだけど、それでもあの入試形態であんな時代遅れな入試形態になんか意味がある気もするという思いを抱えています。いやもうほんとね、これはね賛否両論あっていいと思うし、皆さんがどう思うかっていうのはやっぱまあ考えてほしいと思う。だけど俺はやっぱりなんか一般入試にも価値があるんじゃないのっていうメッセージは皆さんに伝えておきたいなっていうふうに思いました。というわけで、一般入試と選抜入試迷ってる人もいるかもしれないですけど、今の話を踏まえて選択してもらえればなというふうに思います。というわけで西岡一生の頭の中をよろしくお願いします。バイバイ。